この切り口鋭すぎる。セーブできるぞ。人まで切られてる。この切り口は先ほどと同じ人間の仕業か。しかし兵士ならともかく、なぜ村人がこんなところで切られているのだ。
そこの人死んでもらおうか。この刀は血の味を覚えてな。切りたくて切りたくて我慢できんのだ。よしよし、血を吸いたいか。よしよし、騒ぐな。ただの刀じゃない。よほどの名刀か、それとも資料に取りつかれた刀か。抜くぜ、いいか。俺もこの刀だけで勝負してやる。痛えな。このままでは拉致があかん。この勝負預ける。おいらあいつの後をつけてくるよ。おい、よせドロロ。おいら強くなりてえんだ。刀さえありゃバカにされなくて済むんだい。あのすごい刀絶対に手に入れてやるぞ。ドロロパンドロロパンチ、ドロロアッ
したぜ。ドロラパンチ、ドロラパンチ、ドロラパンチ。ドロラパンチ、最大火力がアップしたぜ。ドロラパンチ、ドロラアッパー、えい、ドロラパンチ、ドロラパンチ、ドロラパンチ、最大火力がアップしたぜ。さっきの浪人だ。よーし。ドロラパン、
血を吸いたい。ん？誰かなんか言ったかい？血を吸いたい。ヒロロだ。やだ！おいら人を切るなんてごめんだ。おいらはただこの刀が。ドロロのやつ一体どこへ行ったんだ。心の声にも反応しないとは。村へ行ってドロロを探そう。セーブできるぞ。レベルアップした。仕込み刀がレベルアップした。よ
セーブできるぞ。仕込み刀がレベルアップした。やめろドロロ。ドロロ、お前その顔。魔物に取りつかれやがったな。仕方ねえ。
そいや荒くせドロロ、だからやめろって言っただろ。ごめんよ。怪我はないか？ええ、大丈夫です。お姉ちゃんごめんなさい。あの刀を手にした途端キレキレって声が聞こえて、気がついたらこうなっていたんだよ。そういえば最近村外れで人斬り事件が起こっていると聞きます。その刀が原因なのかもしれません。刀もそうだが、持ち主の浪人が犯人だろう。操られているのを承知で刀を振るっていやがった。そう、まるで操られるのを楽しんでいるように。まあ恐ろしい。大丈夫、今度見つけたら兄貴がやっつけてくれるよ。頼もしいわね。私の兄さんももうすぐ帰ってくるのよ。お城に仕官している強い剣士なの。へえ、なんて名だい？兄は田之助、私は美咲。おいらドロロ、兄貴は百鬼丸ってんだ。二人とも変わったお名前ね。それじゃあ私は失礼します。百鬼丸さん、お気をつけて。ドロロちゃん、もう置いてしちゃダメよ。兄貴、早く奴を探さないと美咲姉ちゃんや村の人たちが危ないよ。奴はまだ近くにいるはずだ。探そう。ドロロ、合点だ。セーブできるぞ。
ドロロパン仕込み方がレベルアップした。いたぞ。兄貴。兄さん。あの声は美咲姉ちゃん？兄さん、帰ってきたのね。嘘じゃないよね。美咲、今日お参りに行ったのよ。兄さんが帰ってきますようにって。お祈りが叶ったのね、兄さん。俺は半年前から村の近くに戻っていたんだ。お殿様に仕官したっていう話は？ああ、お殿様から直々に命答をいただいたよ。でも俺はその刀で城を築いた大工たちを切った。城の秘密を守るためにな。でもそれはお殿様の命令だったんでしょ？そうだ。しかしそれから俺はその刀に振り回された。何百人切ったかわからねえ。刀はいつでも血を欲しがった。俺は刀の奴隷になったんだ。お前の元へ帰れず、この辺りをうろついていたわけ。わかるだろう？でも悪いのはその刀でしょ？神社に納めましょう。きれい。
美咲すまんな。この妖刀ニヒルが血を欲しがっている。美咲姉ちゃん。今はまずい。ニヒルに力を与えなくては。兄さんを助けてください。あの妖刀は人の血を吸うことで力を高めているんだ。じゃあ早く奴を捕まえないと。そうだ、奴はますます強くなる。セーブできるぞ。セーブできるぞ。仕組み方レベルアップした。見つけたぞ、タノスケ。いや、妖刀ニヒル。待って、兄さんを殺さないで。ああ、しかしタノスケはかなりの使い手。それに妖刀の力が加わっては、奴を切らねば俺が死ぬかもしれん。そんな。なぜその刀を手放さない？お前も人を切ることに抵抗を感じたはずだ。抵抗？はあ、感じたさ。しかしこのニヒルが俺に言うんだよ。血が欲しいとな。
それに応えて人を切ると心地よい高揚感と快感が脊髄を駆け巡る。こいつ完全に魔の力に取り込まれてやがる。本気でやるしかないか。その程度か。おや、やられちゃった。ごめんよ。兄貴、おいらも加勢するぜ。まだまだ。
ドロパンチドロパンチ百鬼丸、こっちだ。ドロロアッパードロロパン八
兄貴、オイラも加勢するぜ。ドロロアッパー。ドロアッパー。ドロアッパー。オイラ、やられちゃった。ごめんよ。兄貴、オイラも加勢するぜ。仕込み刀がレベルアップした。兄さん。ネジール。ミサキ姉ちゃん、危ない。この刀は俺んだ。死んでも渡さねえ。血が欲しい。おお、血が欲しいかニヒルよ。今吸わせてやるぞ。だが奴のじゃ無理らしい。俺の血を吸え。吸え。これが最後のごちそうだ。血に飢えた魔人め。刀は、ニヒルは死んだ。背中が痛い。兄貴。大丈夫だ。どうやら背骨が戻ったらしい。兄貴、しっかり。人殺し。兄さんを助けてってお願いしたのに。ひどいよ、ミサキ姉ちゃん。兄貴は妖怪を退治したんだぜ。兄貴が負けたらみんな奴の餌食になっていたんだ。それに兄貴はタノスケから刀を取り上げようと戦ったじゃないか。兄さん。ひどい人。兄さんをこんな目に遭わせて。人殺し。どっか行って。私の目の前から消えて。お前さんの気持ちに添えなくて悪かったな。兄貴。魔人の手から
娘の兄を救えなかった百鬼丸。しかし体の部位は取り戻した。不幸と幸せ、絶望と希望。果たして全ての人々が平和に暮らしていける世など本当にあるのか。まとわりつく悲しみを振り払い、苦しみながら前へと進む。百鬼丸は運命に抗い、今日も生きる。山に抱かれし村。どんぶり長者と呼ばれる村長が領主の命令で食べ物すべてを年貢として納めている村。逃げ出すことがかなわぬこの村に怪しげな霧が立ち込める。なんだ。ただの地震だったのか。おっかねえ山だな。やめてください。兄貴、あっちだ。セーブできるぞ。セーブできるぞ。
ぞ何をする。大勢で女の人を取り囲むとは何事だ。黙れ、貴様には関係ない。このお寺は渡しません。やれ。はっやめろって言ってるだろ。逆らうのならお前も刀の錆にするぞ。おお、じゃあやってもらおうか。俺の刀は妖怪を切るためにある。ドロロ、下がっていろ。
これで終わりか。己生意気な小僧め、この醍醐影光が相手をしてやる。父上、このような者の血で手を汚すことはございません。今日のところは引き上げるとしましょう。なかなかやるな。今度は俺が相手をしてやる。ありがとうございました。私の名はミオと申します。おいらドロロってんだ。こっちは兄貴の百鬼丸。ドロロさん、百鬼丸さん、ありがとうございました。ミオ姉ちゃん、大丈夫？一体どうしたんだい？先ほどの侍醍醐影光がやってきて、このお寺を焼き払うから出て行けと。お寺をなくしては戦で親を亡くしたこの子たちの住むところがなくなってしまいます。醍醐影光とは何者なんだ？噂では天下を統一し民に平和を与えるのだという名目で各地で戦を起こし領地を広げている侍だとか。争いから幸せは生まれないのに。争いから幸せは生まれない？行くぞドロロ。達者だなミオ。ありがとうございました。セーブできるぞ。腹減ったな。2日に1食はつらいの。気持ちいいの。米はたくさん作っとるのに。この村じゃ食べ物にありつけそうにないね。
の者、大悟影光様直々にお話がある。よく聞き。なんだあいつだけ太ってやがる。貴様たちは私の命令を聞かず年貢米を差し出すことを断ったそうだな。滅相もございません。私どもはちゃんと年貢米を出しておりますだ。私どもは食べるものも食べずに年貢米だけは納めております。黙れ！長者が申しておる。裏の者が教室を拒んでいて年貢米が集まらんとな。勘弁ならぬぞ。その報いどうなるか思い知らせてやろう。長者様、ご承でございます。長者だって？村の人たちは痩せこけているのに、なんだあのどんぶり腹は。うるさいわい。やれ。待ちなおっさん。お前は先ほどの小僧。この人たちを見てみろ。食うや食わずで働いているんだぜ。これ以上働かせてどうしようってんだ。ここは醍醐影光の領地。領主の言うことは絶対。いらぬ口出しするなら切って捨てるぞ。多宝丸。よい、下がっておれ。皆の者、しかと申し聞かせたぞ。そうじゃ。あの寺を焼いて畑にすれば収穫も増えるのではないか。よし、行くぞ。陽気。ドロロ、この村を調べてみよう。うん。
薄気味悪い地鳴りだ。来るぜ兄貴。山がうなっているような感じだな。何か潜んでるんじゃないか。さあな。あれ、あのどんぶりバラは長者だよ兄貴。村の人はガリガリなのに、なんだあのお腹は。食料を独り占めにしてるんじゃないか。何キョロキョロしてるんだ。怪しいぞ兄貴。おいら鳩をつけてみるよ。俺はミョウたちのいる寺へ行く。さっきの侍の一言が気になる。分かったよ。無理するなよドロロ。ドロロ様をなめんなよ。ドロロパンチ。ドロロ様をなめんなよ。ドロロ様をなめんなよ。最大体力がアップしたぜ。うわっ、おりゃ！ドロロパンチ！ドロロ様をなめんなよ。ドロロパンチ！長者のやつ洞窟へ入っていったぞ。よーし、おいらも潜入だ。
ミオ、無事だったか？どうかしたのですか？いや、第五の兵たちが来てはいないかと思ってな。いいえ。そうか。村で奴がこの寺を焼き払い畑にすると言っていたんでな。しかしまた第五影光が来たらどうするんだ？戦わないのか？争いが私たちから親や家を奪いました。争いを争いで解決してもまた新たな火種が生まれる。争いは人を不幸にするだけです。でもそれで死んでしまってはどうにもならないだろう。そうですね。でもこの意志をちゃんと紡いでいくことができれば必ずや明るい世界が来ると信じています。
込み方がレベルアップした。今回は耳か。百鬼丸さん、いつものことだ。驚いただろう。俺は48の魔人に取られた自分の体を取り戻す旅をしてるんだ。魔人を倒すごとに自分の体が元に戻るんだぜ。ごめんなさい。戦いたくなくても戦わなければならないあなたに争っていられる幸せなどないなんて。気にするな。本当はお前さんたちの生き方が正しいんだと俺も思うから。ごめんなさい。いいんだよミオ。それにしてもミオの声は綺麗だな。声が聞こえるっていうのはこういうことなのか。ドロロパンチ、ドロロパンチ、ドロロパンチ。ドロロアッパー。最大火力がアップしたぜ。最大火力がアップしたぜ。
えいドロロ様をなめんなよ。最大体力がアップしたぜ。野郎、年貢米をくすねてやがったな。一人でバクバク食いやがって。村の人たちがどんなに困ってるか知ってるくせによ。このすっとこどこいのおたこなせ。ドロロ様が成敗してくれる。何しやがんだ。話せよこんちくしょう。やい長者、このことが大悟影光に知れたらお前もただじゃ済まないぞ。これは大悟様の命令じゃ。わしに飯を食えとな。どういうことなんだ。さあ、わしも知らん。ただ飯を食えと言われているだけじゃ。おい、この小僧を黙らせろ。へい。兄貴、山の洞窟に長者の隠し倉庫があったよ。おいら捕まっちゃった。ごめんよ。ドロロ、長者の隠し倉庫、山の洞窟、捕まった。しっかりしろドロロ、今すぐ行ってやる。ミオ、さっきも話したように大悟の兵が来るかもしれない。寺の中に隠れているんだ。はい。セーブできるぞ。
そこをどけ。どかしたいなら俺と戦い。
アップした。セーブできるぞ。大丈夫かドロロ。兄貴、今縄を切ってやるぞ。せっ兄貴、長者はこの奥だ。よし。合点だ。合点だ。セーブできるぞ。
この容器は。もう食えない。まだ足りぬ。全部食おうぞ。こいつが犯人か。キャッキマル。外へ逃げていく。追いかけるぞ。うなりがさっきよりも大きい。なんだって、寺が焼かれて山へ連れてかれちゃった。何？ミオを助けに行くぞ。お告げがあったのだ。寺を焼けと。この寺を焼けば解放されると。そしてもう一つ、若き御霊を山に捧げようと。そうすれば私の望み叶う日が近づくと。この醍醐景光の望み、それは天下統一。私が支配する世界で皆に幸せを与えてやるのだ。ドロロパンチ。ドロロパンチ。ドロロアッパー。いっいっ。ドロロアッパー。ドロロキック。おりゃ。セーブできるぞ。ミオ。ここに何をしに来た？まさかこの生贄を助けに来たのではあるまいな。何？こいつはさっきの妖怪。米だけでは食い足りず人まで食うとは。なんだこの化け物は。あいつ逃げたよ。追っておけ。
おいらやられちゃった。兄貴、おいらも加勢するぜ。うわっ、おりゃ仕込み方がレベルアップした。見よ、百鬼丸さん。危ない。百鬼丸さん、あの子たちに争いのない幸せな世界を見せてあげる。いやー、我が君様。いや、ドロロ、気をつけろ。この山にはとてつもない魔人が潜んでいるぞ。勝てない。ミオたちの寺は山に潜む魔人を封じ込めるためにあったんだ。そしてあの妖怪はこの魔人に養分を運ぶ役割をしていたのか。魔人め、
するぜ。おいらやられちゃった。ごめんよ。兄貴、おいらも加勢するぜ。まだ終わるわけにはいかない。